片手に縄を持って回しながらジャンプ、連続ジャンプのリズムを覚えましょう。はい、じゃあ、今度は縄跳びを片手に持って回しながらジャンプをしてみたいと思います。手をこう離したり、こういうふうに手首を動かしたりしないで、親指で回すような感じで、じゃあこれに合わせてジャンプしてみよう。縄が地面にトーンと当たる時に一緒に飛んでごらん。はい。ジャンプのタイミングと縄を回すタイミングがうまく合ってますね。連続して飛べるまであと一息です。